マストのケータです。ベンチプレスがなまら強くなりたい仲間のみんなへ、今回のテーマは100キロ上げたいならこれをやれ、こちらについて解説していきたいと思います。ベンチプレスやる上でやっぱりこの100キロ3桁夢ですよね、ロマンですよね。上がった時の感動ったらやっぱりすごいです。仲間のみんなにも味わっていただきたいです。僕が思う100キロを上げるために一番やるべきこと何かというと、ズバリこちら、正しいフォームでパワーベンチ、まずは筋力だけで100キロ上げる。一見聞くと筋肉で上げる確かに分かるんですけれども、正しいフォームでパワーベンチ、これなんかよく意味わかんないですよね。具体的にどんなことかって聞かれるとなかなか答えれないです。今回は実践的に解説していきたいと思います。まずベンチプレスやる上で正しいフォーム何かというと、しっかりと自分の一番力が入るところ、そして骨、こちらにバーが乗っかっているかというところなんです。しっかりと乗っかっていないとなかなか筋力も上がってこないです。筋量も上がってこないです。もちろん100キロもなかなか遠いんですよね。とにかく正しいしっかりとしたベンチ、力をたくさん使うベンチをやっていただくと筋力上がってきます。筋力が上がってくるともちろん100キロひたすらやってれば絶対に上がります。実はですね、過去にこちらのチャンネルで最短でベンチプレス100キロ上げる方法というのを上げてるんですけれども、あちらはあくまでも最短という形です。どちらかというと神経系なんですよね。とにかく重い重量に慣れてパシパシ上げていこうぜっていう解説なんです。今回はちょっと違った視点です。100キロを確実に自分のものにする、しっかりと上げる、慌てずにやっていく、最短じゃないにしても100キロが絶対上がるようになるベンチプレスという形です。そちらをご理解して聞いていただきたいなと思います。まずは骨格に乗る一番自分が力が入るベンチプレス、現実的にやるためにはどんなフォームを取ればいいかというところです。まずは足をしっかりと地面にグッと踏ん張ってください。これ足の裏全体です。全体しっかりと踏ん張ってください。その次にお尻はほんのちょっとシートにつけるぐらいでいいです。がっつり浮かすんでもないです、がっちりつけるんでもないです。ほんのちょっとシートについてるぐらいで大丈夫です。その方が足に力入ります。続いて胸は思いっきり張ってください。この時注意していただきたいのが肩です。肩と肩をキュッと寄せないでください。とにかく肩と肩は広く取っていただくっていうのを心がけてください。続いて手の握り幅です。こちらに関しては実際重り持ってみてください。自分の中で持ってみた時に一番ここが力入るなっていう握りの幅でまずはやっていきましょう。おいおいですね、技術もどんどん上がってこえばまたいろいろ変わってきます。なんで一番最初はとにかく僕が組んだフォームをガチッと組めるよ、なんだか力入るよ、これで十分です。その状態でまずはベンチをやっていただきます。この時の注意点です。手のひらにシャフトを乗っけるときに手首を寝かせすぎず立てすぎずという中間を取ってください。寝かせすぎると何起こるかというと、どうしてもバーが上の方に来ちゃうんです。上の方に来たときに前腕に負担がかかる、操るのがすごく大変です。最初に僕が言った骨に乗せる、これがなかなか難しくなります。今度逆に手首を立てますよ。そうすると親指の関節が邪魔します。なんだかグラグラして変なところにバーが行っちゃいます。そんな感じになっちゃいますね。手首は90度にふわっとしてください。無理に90度じゃなくていいです。シャフトが前腕骨です。前腕の骨ですね、そこの芯に乗っかったなっていうのを確認してください。その状態でベンチプレスをやるという形です。手首をどうのこうの、すごくすごく力入れる、これやってしまうとうろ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 しちゃってしっかりと正しいベンチっていうのができなくなってしまいますので、まずはこのフォームをインプットしてください。その状態で次、とにかく筋肉をいっぱい使うです。この筋肉を使うって実はベンチプレスやったことない人だったりとか、大胸筋がまだまだついていない人、これからつくよっていう人ってなかなか使ってるっていう感覚がないんです。感覚がない状態でじゃあ筋肉を使うってなかなか難しいんですよね。その時に先ほど取っていただいたフォーム、要は胸を張るというこのフォームですね、それをとにかくキープした状態でやっていただく。そして設定重量、胸がギューッと沈んじゃうぐらいの重い重量、これは NG です。
胸が最後まで沈まない、でもちょっと辛いよ、ギリギリ胸を沈ませずにできる重量選択が必要です。あの人が90キロでやってるから俺も90キロ、そんなのいらないです。自分の中でしっかりとフォームをキープした状態でできる設定重量、これが非常に大事になります。そして回数は5回から8回、これを選択していただきたいです。この5回から8回っていうのは、回数が得意な人は8発でいってください。回数がなかなか苦手だよ、その人は5発で OK です。回数が得意不得意っていうのは、自分のフォームが崩れるか崩れないかで最初は決めていただきたいです。8発だとどうしても最後の方崩れる、もう何キロにしたってやっぱり疲れて崩れるよ、そういう人は5発にしてください。自分は8発でも全然フォームが崩れない、胸も沈まないで最後まで絶対できるよっていう人は8発にしてください。これを1日5セットです。とにかくこれを自分の体が元気なうちは毎回やってあげる、これだけでいいです。オフを取るタイミングなんですけれども、自分の体が元気であればとにかくやり続けて OK です。トレーニングのボリューム的には全然大丈夫なのに、仕事だったりプライベートだったりとかね、やっぱり夏海に行きたいですよね、バーベキューしたいですよね、海に行ってバーベキューして泳いだりしたらめちゃくちゃ疲れますよね。そうなったらベンチってオフ取った方がいいんです。何も無理にね必ずベンチやんないと、やってしまうと結局怪我にもつながっちゃいます。怪我するとそれだけベンチプレスの成長遅くなります。しっかりとオフを取る日はオフを取る、自分の体と相談してオフを取るのが一番重量が伸びる結果にもつながりますので、しっかりシビアに自分の体を感じながら進めていく、これが大事になります。そしてマックス測定なんですけれども、練習の時毎回やっていただいた方がいいです。ただしその日のマックスです。他の動画でも再三言ってるんですけれども、その日のマックス、これが非常に大事になります。例えば1ヶ月前90キロ上がったから、じゃあ今90キロ上がるのか、これ全然上がらなくてもいいんです。なぜなら今やっている練習内容だったり疲れだったりブリッジがマッチしているかどうか、いろんなものがマッチしているからこそマックスって上がるんですよね。その時のマックスはあくまでもその時のマックスです。今の自分、今日の自分のマックスはこの重量っていうのをしっかりと見極めて毎回やっていただくんです。その中でどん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 軽くなっていけば100キロが近づいてくるという形になりますので、ぜひこちらを頭に入れながら筋肉をたくさん使ってベンチプレス、まずは100キロ目指して黙々とコツコツとやっていただきたいなと思います。おまけの雑談コーナーです。この撮影の前の日、バーストリミットの車で5分ぐらい行ったところのコンビニエンスストアで強盗入ったんです。今撮影してる時はまだ捕まってないんですけども、防犯カメラでね写真とかはすごくね公開されてるんで、まあ捕まるのは時間の問題かなと思ってるんですけれども、近所なんでね怖いですよね。レジの中に押し入って店員さん頭殴ってみたいな、3万何がし奪っていたっていうね、もうほんと怖いですよね。なんかこれね、男の子ならみんな経験あるんじゃないかなと思うんですけれども、例えばそういう現場に居合わせた時、自分ならどうしようかなとか、僕意外とねこんな見た目なんですけども、ちょっとだけ正義感あるんです。そういった現場を見かけた時にやっぱりほっとけない、誰かが困ってる時はやっぱり助けたいですし、ただねその強盗っていうのは例えばナイフを持ってるかもしれない、なんなら海外だったらもちろん銃持ってるかもしれない、分かんないですよね。だから実際そうなったら自分の体がどう動くかななんて分かんないですよね、その場にならないと。ただベンチもそうですけれども、シミュレーションって大事ですよね、イメージトレーニングって大事ですよね。なんで僕ね、例えば目の前で女性の方が襲われてる、だったらなんかねちょっとした護身術でもね頭にイメージしといてね、ナイフを弾いてねその人を羽交い締めにするだったりとか、それこそコンビニの強盗見かけちゃったなんて言ったら店員さん困ってますよね、だったらもうね何とかしてねその人を取り押さえて助けようかななんて思ってます。なんか救急車の音してるね、ちょっともう一回行こうか。はい、救急車亡くなったんで行きましょう。何の話したかもうほとんど忘れちゃったね。とにかくね強盗は怖いっていう話ですね。みんなねベンチやっててね絶対強いはずなんです。でもやっぱりね警察を呼ぶ、これが一番かなと実際のところ思ってます。皆さんもねそういう現場見かけたら安全にです、安全に人助けに徹する、これが大事かなと思いますんで、ぜひねシミュレーションしといてください。そんないつもね最悪なパターンもシミュレーションしてるケイタでした。